カブじいさん。空には暗雲が立ち込めている。今回最強の雨。カッパの中までドボドボだ。スマホが充電できず、地図アプリが使えずピンチ。北海道ツーリングのカブじいさん。おはようございます。北海道ツーリング10日目の朝、小樽のホテルで迎えました。新千歳空港を出発してから今日までのツーリングの様子、まだご覧になってない方は概要欄にリンクを貼ってますので、ぜひそちらから見てくださいね。ホテル地下1階駐車場に降りましたところ、このロースマンズカラーのかっこいいね、改造しまくりのエイプが止まってまして、ちょっとライダーさんとお話をしたらね、関東から北海道ツーリング来てるということでね、なかなかかっこよかったですね。お互いの道中の安全を誓いました。地下1階なだけにね。さあハンターカブに火を入れてね、暖気をして、今日もこれから出発になります。カブじいさん、ハンターカブで出ます。はい、今現在ね、小樽にいます。明日の昼には新千歳空港でバイクを返却です。今日はこの夕張方面のどこかでキャンプ場に泊まろうと考えてます。あとは成り行き次第ですね。昨晩タカポンさんのガイドでね、徘徊したこの小樽運河沿いをね、今走ってます。昼と夜では全然この表情が違いますね。昼間はこの運河沿いの倉庫群のね、建物の疾患がそのまま伝わってきますけど、夜はイルミネーションに彩られて全くの別世界になるっていうのがよくわかります。正面手抜き工事の櫓、これも昼と夜の差を見れてね、私は運が良かったと思います。運河だけにね。皆さん、運河だけにねってやっぱり言うと思ってたでしょう。もうバレバレですよね。それでも行っちゃう。それがカブじいさんですからね。今度は小樽をね、見下ろす山の上へ行ってみようと思います。天狗山の山頂を目指してぐいぐいと登っていきます。小樽の繁華街からちょっと走っただけでこの山の中ですからね、素晴らしいですね。はい、山頂に着きました。昨日見たね、夜景とは全く違った雰囲気ですね。旅先の見知らぬ場所でね、バイクで夜景を楽しみに行くっていうのはちょっとハードルが高いと思うんですよね。昨日はやっぱりタカポンさんがいらしたので、あの夜景を堪能できたと思います。山から下ってきましてね、ガソリンを給油しました。今回の燃費は 55.7km パーリッター。リッター60キロ大幅に割りましたね。あまり芳しくないです。何が原因かよくわかんないんですよね。はい、今石狩湾進行を目指して進行中。空を見上げますとね、進行方向だんだん暗雲が立ち込めてます。雲行き怪しいですね。この右手のホームセンター、1年前ね、タカポンさんとここで初対面でお会いして、初山別までのツーリングをスタートした場所ですね。すごい懐かしいですね。去年の北海道ツーリングの動画も概要欄にリンクを貼ってますので、ぜひ見てくださいね。337号線を走ってましたらね、私の脇をダットさんがね、ダーッと3台駆け抜けていきましたよ。ダットさんなだけにね。ふとね、頭上を見上げますと、とんでもない雲がね、どんどんと覆いかぶさってきてます。これはもうね、すぐ来るな、降りますね。はい、今ね、石狩湾進行の方へ曲がってね、風車群を目指してます。なんかね、雲を追いかけて走ってるような状態になっちゃってんですよね。はい、雨が降り出しました。早速ね、カッパをすぐ来ましてね、走ってるんですけど、風車群のところへなかなかつけなくてね、あっち行ったりこっち行ったりしてるんですよね。土砂降りです。この石狩湾進行機は14基のね、洋上風力発電所もあって壮観な眺めなんですよね。ようやく風車のね、たもとまで来ることができました。風車の真下まで来ますとね、風を受けて回るね、タービン、うおーっという音がね、ダイナミックに響いてるんですよね。まさに風が見えるようです。道の駅目指すぞ、カブじいさん。
風車群を眺めながら風をね、感じて休憩した後ですね、337号線にまた戻りまして、はい、今石狩川を渡ってるとこです。大きな川ですね。どうも私が走って向かってる方向に雨雲も一緒にね、動いてるようで、ずーっと雨の下走ってるようでした。ようやくね、ちょっと晴れ間が覗いてきたとこで、この道の駅当別に立ち寄ろうと思います。この道の駅、北欧の風なんてね、名前がついていて、道の駅の建物自体もね、何かおしゃれな感じで評判の道の駅です。この雨の時のスマホの雨対策って悩ましいですよね。皆さんはどういう風にしてますか？ぜひコメント欄で教えてください。実はね、これが原因で後でトラブルが発生するんですよね。この当別という場所はスウェーデン、北欧のスウェーデンとね、風土や文化がすごい似てるということで、スウェーデンの都市とね、姉妹都市関係を結んでまして、スウェーデンヒルズなんていうね、スウェーデンハウスだけで構成された地区もあるんですね。夏になりますと、スウェーデンの年中行事である夏至祭がこの当別市でも行われるんですね。今度ぜひ見てみたいなと思います。この道の駅は評判のグルメのレストランがね、たくさんあるんですけど、この日はね、日曜日でね、大行列してました。雨が降るとね、冷えるんでフランクフルト、それから肉まんをいただきました。どちらもすごい美味しいでした。昼飯を食べてる間に雨雲もね、行き過ぎました。さあ、夕張目指して行きましょう。先ほどの土砂降りでネックウォーマーがびしょ濡れになったんでね、乾かしながら走ってます。337号線を江別市に入りました。今、石狩川に架かる三原大橋を渡ってます。この高くそびえる橋脚とハープみたいなね、このワイヤーがすごい美しいです。三原市最高ですね。三原大橋なだけに。今、南幌町に入りました。お邪魔します。空が綺麗です。国道を外れまして、夕張川に架かるね、栗幌橋を渡ってます。この橋も綺麗ですね。小樽を出てからですね、ずっと幹線走ってましたんで、この夕張川沿いのね、土手の上の道をね、のんびりカブで走ってます。実は今困った事態になっていて、スマホの充電がね、できなくなってしまっていて、バッテリー残量がどんどん減ってるんですよ。スマホナビに完全に頼ってますからね。昔はね、タンクバッグにツーリングマップルってね、本を挟んで地図見て走ってましたけど、今じゃもうスマホですからね。はい、ここで JR 室蘭本線を渡りますね。この線路は長万部を出発して室蘭経由で岩見沢で函館本線に合流して旭川方面まで行きますね。先ほどの地図の話に戻りますが、昔はね、その紙の地図を見ながらツーリングをしていて、バッテリーが切れちゃうとかそういう心配ありませんでしたよね。時代の変化を感じますね。年寄りの自分でさえスマホの恩恵にどっぷり使ってね、バッテリー切れになっちゃったらもうね、あたふたするって現代人になってます。この後、株じいさんに悲劇が訪れることを彼はまだ知らない。今日は朝から断続的な雨にね、見舞われますね。実はこの後ね、すごい悲惨な状況になるんです。また地図の話に戻りますが、今はスマホで地図を開くと自分がどこにいるか GPS で一発でわかりますよね。こんな便利なものはなくて、ひとたびこの便利さがね、失われるとほんとあたふたしちゃいますね。これから雨の中しばらく走らなきゃいけない、地図が使えないっていうのはもう最悪の事態なんで、ちょっとスマホがなんで充電できないか今ね、チェックしてます。私普段は地図用に使うスマホは古い型落ちのスマホを使ってましてね、ちょっと普段通常使っている方のスマホで充電できるかをチェックしたら充電できるってことが分かったんで、ナビ用に使っている古いスマホに問題ありということが分かりました。困ったなぁ。夕張が近づくに従ってこの線路にね、こういうトンネルみたいのがたくさんあるんですよね。これなんでしょうね。わかる方はぜひコメント欄で教えていただきたいです。ここで株じいさんチャンネルの紹介です。株じいさんチャンネルは還暦を過ぎた私株じいさんがクロス株との出会いで人生が変わったをメインテーマにツーリング、キャンプ、ハイキング、登山、
旅行、様々な道具、そして人生のお話などなど何でもありのゆるいチャンネルです。よく噛むのがたまに傷ですが、ドンマインド、チャンネル登録、高評価にコメントもどうぞよろしくお願いします。当別を出発しましてからだいぶ経ちましたんでね、この新夕張駅そばの道の駅夕張メロードで夕張名物のそうです、あのソフトクリームを食べようと思います。もう夕張といえばあれしかないですよね。この道の駅夕張メロード限定のタンコロバニラソフトクリームです。夕張メロンのソフトクリームじゃないんかいって。そうなんですよ。夕張炭鉱で採れる石炭に見立てたコーヒー味のほろ苦氷を散りばめた大人の味のソフトクリームなんです。これをねいただきながら雨宿りをしてるとこです。しばらく雨足がね弱まるの待ってたんですが、なかなか止まないので、もうね出発することにしました。ここで452号線に入りまして、まず給油しますね。で、ガソリンスタンドでちょっとこれから行きたい場所を聞くことにします。今朝のお天気予報ではこの夕張方面はね、こんな土砂降りになる予報ではなかったんで、このスタンドの方に聞いたら、いや、今日はね、激しい雨になるって言ってましたよってことで、って感じでしたね。燃費はね、思ったよりやっぱり良くなくて57キロ。どうしてこんなに燃費悪いのかなーって原因わかりません。雲の流れからしばらくはね、雨の中走ることになるなぁと、覚悟を決めまして、旧夕張駅舎の方へ走っていきます。はい、ここからカブじいさんのしくじりなんですけれども、スマホが今充電できなくなってる関係で、バッテリーを温存したくて、ナビを使わずに、旧夕張駅舎の方へ走ってるんですね。ところが池戸倉瀬戸駅舎が出てこないんですよね。約20キロ先って言われてたんで、おかしいなぁと思って引き返してます。ナビがあればね、こんなことにならないんですけどね。今ここに映ってるこの三角屋根、これ何気なく通り過ぎちゃいましたけど、実はこれが旧夕張駅舎だったんですよ。いやー、そうとは知らずに通り過ぎてしまいました。私がスマホで見た旧夕張駅舎はこういう感じだったんでね、全然イメージ違ったんですよね。夕張炭鉱が映画を極めた時とね、その後のこの今の衰退とではね、もう街の様子も全然違うということで雰囲気が変わってしまってたんですね。旧夕張駅をね、見るために往復1時間かけて空振りに終わった後、このどっしゃ降りの中ね、走ってまして。ね、ブーツの中にも雨水が入ってドボドボです。旧夕張駅行くはずが給油したスタンドへ行っちゃいました。まるでデジャブですね。雨はね、一向に弱まる気配がないんでね、また出発します。本当は今日ね、最後のキャンプの夜になるので、できればテント泊したいなと思ったんですけど、夜通し大雨の予報なもんでね、雨の日のカブじいさんといえばね、やっぱりあれですよね、頑張ろうじゃなくて、はい出ました、バンガローですね。雨足もね、強いので、バンガローがあるというね、向川のキャンプ場にね、急いで向かわないと。はい、バンガローもある向川町の穂別キャンプ場に到着しました。こうやって行き当たりばったりでね、キャンプ場を探せるのもスマホのおかげなんですよね。本日、小樽からの走行距離は157キロでした。最後の晩もバンガローだ、カブじいさん。このキャンプ場非常に広大で、先ほどの受付からこのミニバンガローまではね、片道10分ぐらい土砂降りの中ね、荷物担いで、結構ね、腰も痛いんで辛かったですね。でも今回は荷物を UL 化してあるおかげで、なんとかね、1回でね、荷物をまとめて運べたんでよかったです。前回の北海道ツーリングのね、積載荷物の状況でしたら多分ね、2往復はしたと思うんですよね。晴れていればバンガローのね、表、軒先でね、夕飯食べたいんですけど、結構雨降ってますんでね、今日は固形燃料を使ってバンガローの中でね、食べます。まずは、お決まりの札幌クラシックいただきますね。いやー、もう土砂降りでちょっとね、疲れました。で、ポテチをいただきまして、道の駅で買ったサラダと、カレー大好きカブじいさんなもんでカレー風味のコロッケと、おにしのチキンライス、本当におにしいのってことで食べてみます。
はい、小西のチキンライスね、お湯入れてかき混ぜてしばらく出来上がりをね、待ちますね。ついつい癖でね、ビールを飲んでしまうんですけど、ビールって体が冷えるんですね。で、このね、唐辛子茶をね、いただくことにします。この手の昆布茶とかね、顆粒の唐辛子茶とかはね、手軽で便利ですね。体がね、温まります。とかなんとか言いつつこうやってビール飲んじゃうんですね。これ生活習慣病ですかね。出来上がりましたんで、フライパンに開けてと。はい、今日のね、夕飯はこれです。じゃあいただこうと思います。この折りたたみ式のこのスポーク、チタン製でね、いいなと思って買ったんですけど、これ、こうやって折れ曲がるんですよね、食べてる最中に。これが何気に鬱陶しくてね、食事中は折れ曲がらないようにするクリップがついてるんですけど、それがずれ上がってきて折れ曲がっちゃうんですよね。ほんと不便でイライラしてね、もうこれね、使いません。Amazon で折れ曲がらないタイプをポチります。私が長期のキャンプツーリングで対応するこの小西のご飯ですね。炭水化物、タンパク質、糖質、そしてカロリー、繊維質もね、バランスよく取れるんで。そして小西なだけに小西のですね。はい、北海道ツーリングいよいよ今晩ラストの夜になりました。あいにくの雨なんで焚き火して星を眺めて物思いにふけるってことができないんで、部屋でこうやってろうそくを眺めながら振り返ってます。思えば4日目ですね。いきなり転倒して腰痛めて、今日までねなんとか痛みをね耐えながら来てますけど、埼玉に戻ったらすぐね病院には行こうと思ってます。皆さんにはねご心配かけてるなーって思ってます。こうやって長期のねキャンプツーリングを続けるためにもとにかくね健康が第一だなーっていうのをねつくづく感じながら、今日もね早めにゆっくり寝て明日に備えます。おやすみなさい。今回の北海道ツーリング動画いかがだったでしょうか。ぜひチャンネル登録、いいね、コメントお待ちしてます。週末の土曜日、マイペースで可能な範囲で動画をアップしています。ショート動画もアップしていますからね。どうぞよろしくお願いします。